はい、速稼塾の久保です。今日は共同通信さんの記事からちょっといろいろ考えてみたいと思うんですよ。日鉄千葉の航路を一時休止へということで、鋼材需要減に対応ということですよね。鉄が、要するにね、鉄が売れなくなってきているよってことなんですよ。これは当然で、車の出荷台数が主になんですけども減ってるんですよね。で、車の出荷台数が減れば当然鉄はいりませんし、車を作るための設備っていうのもやっぱり鉄でできている部分が多いんですよ。そうするとですね、鉄ってのがそんなにいらなくなってくるということで、鉄を作っている鋼材ってものの需要も当然落ちますよねってことなんですよ。今の時期、車のセールスマンがあちこち行くとかね、ショールームに人が押し寄せるってことはないと思いますんで、はっきり言ってね、トヨタ自動車も日産もかなりきついんではないかなと思います。もちろん他の鉄関係の仕事をされている方っていうのはどんどん苦しくなってくると思うんですよね。じゃあちょっと記事見てみましょうか。日本製鉄が東日本製鉄所君津地区の航路1基を一時休止する方向で調整していることが17日分かった。新型ウイルス感染拡大の影響による自動車向けなどの鋼材需要減に対応するということで、やっぱり航路1個止めるって本当に大変なことですよ。ここで働いてらっしゃるね、もしかしたら数百人から千人の単位に及ぶ人が、この仕事をしなくなるわけですから。そうなると自宅待機とか他の部署に回るとか、様々なね、要するに、工数が減るわけなんですよ。工数ってのは作業の手順が減るってことなんで、当然ですけどもそこには売上も利益も存在しなくなりますから、会社としての負担も大きくなるんだろうなと思うんですよ。折しもこの記事の後ろの方にありますけども、JF スチールも同様に航路の一時休止を決めているっていうニュースをね、先日お話したばかりですけども、その前に2023年までに呉の日清製鋼も、あれ、事実上廃業するってことでしょ。あれ、3000人くらい働いてらっしゃって、取引先とか、近隣の飲食店とか、遊戯所とか考えたら、万の単位で、一気に職を失う可能性があるわけなんですよね。で、こういったことに、今回の世界的な騒動が追い打ちをかけて、消費減、生産減ということで、これからどうなっちゃうんでしょうかっていうね、不安ばかりが募るわけなんですよ。で、この中で私たちはもうなんかね、元通りの生活にはもう戻れないってことは一旦覚悟した方がいいのかなと思います。要するに、製鉄もそんなに需要回復が見込めないと。で、これからは、もしかしたらね、交通手段も変えざるを得ないのかもしれませんし、リモートワークってのがね、一般的になったりして、例えば私なんてのは町内科学活動が、ズームとかでできないかなとか言って、もう始めてるんですよね。で、YouTube で、町内会の文章を読み上げたのを、メールとか LINE で配布するみたいな形にすれば、町内会館にもう密集して集まんなくてもいいわけなんですよね。そうなると今まで町内会活動に参加できなかった、若い世代も参加できるようになるわけですよ。これどういうことかっていうとね、町内会の活動って19時くらいから始まるんですよ。平日とか土日の。そんなね、19時に集合できるような、会社員さんってのは本当限られてますよ。それこそ有給取ったり早引きしたりとかして、会社にね、ちょっと、何ですか、恥ずかしい思いっていうかね、後ろめたい気持ちをしながら、仕事半分で上がってきて町内会活動に参加するわけじゃないですか。そこまでできないよって方が町内会に入らないっていう事情もそこにね、鑑みれるわけなんですよ。そうなると新しい時代の町内会として、ズームの会議でできるとか、リアルタイムじゃなくても YouTube 見れば大体会議の内容が把握できて、そこに対してメールとか LINE とかでね、質問できますよとか、で、質問も全部メールとか LINE のグループとかで答えますよってなってくると、もう結局ね、もうほとんど人が集まる機会を持たずに今まで以上に柔軟に運営できるって形ができるんですよ。もちろんこれね、1年間でやろうってことではないです。やっぱりインターネットが苦手な世代とかもいるんで、そういう方には配慮しながら、3年後とか5年後とか、少なくとも10年後には、インターネットの活用9割ぐらいにして、で、たまにね、総会とかで集まりましょうみたいなの、年に1回、2回とかクリスマスパーティーとか持つぐらいでいいと思うんですよ。ただね、やっぱり活動の基本がインターネットにないと、もうこれからの時代はやっていけないと思うんですよ。あらゆる業種がね。今、結局インターネットを使わずになんとかね、ごまかしながらやってるところもあると思いますけど、はっきり言って、古い世代の方が上司とかね、経営者とかに、先輩社員とかにいれば、若い世代がインターネットの活用を申し込もうとしても、そんなんちょっとうちの会社向いてないよとか、俺たちはどうするんだよみたいな抵抗勢力にあってね、せっかく効率的なツールがあるのに、それを使えないっていうね、ものすごくめんどくさい状況が起きてるんですよね。
で、しかも今3密を避けるみたいなこと言われてますけども、今仕事をしようと思ったら電車に乗って会社に行って狭いオフィスでそこそこ窓を開けるでしょうけども、窮屈な思いしながらぎゅうぎゅうな中でやるわけじゃないですか。まあ、これじゃあね、ちょっと勤めてらんないよって話になっちゃうんで、リモートワークいち早くね、ズームとか LINE 電話とかを使ったりとか YouTube でやり取りするとか、もう今ほんとテクノロジーがあるのに、ファックスすらね、まだ未だに通信のなんかインフラになってるわけじゃないですか。メールでいいじゃんみたいなね。ただだし、どんだけの PDF ファイルでも送れるし、ファックスで資料送るってむちゃくちゃめんどくさいですよね。決算書をなんかコピーして、なんか作るのも何十枚もあるわけですよ。あれ PDF ファイルで一発ポンで送れればいいのに、もう本当にね、面倒くさいというか、そのなんか無駄な時間っていうのが日本中に何万時間と溢れてると思うんですよね。で、この何万時間っていうのがインターネットの活用によって一気に効率化される。要するに、やらなくてもいいことをやらなくてもいいようにするってことは、人生の時間が取り戻せるわけなんですよ。まあ、いろいろとぐだぐだ言いましたけども、これを機会に私たちは、今までのね、仕事にも尊重しながら、敬意を向けながら、減らせる部分は減らしていくってことで、まあ、安倍総理の言われるね、8割減みたいなことが、やっと進むんではないかと思うんですよね。皆さんどういうふうにお感じでしょうか。製鉄の話題からだいぶ外れましてね、私の勝手なこと言わせてもらいました。すいません。